対象となるのは早稲田大学の学生やキャンパスで働く職員のほか系列の学校の教職員などおよそ6万1000人です。ほっとしたっていうのはありますね。卒業旅行とかもどっか行けたらなって思ってます。日常生活の制限解除されていけばいいなというふうに思います。